CP のスタッフ、お願いします。本日、無差別給水化または、無差別キャンセルによる、ご返金の方を、表彰大学の方で行っております。表彰大学の方で、返金または、参加費の追加の方を、お支払いの方を、受付の方を行っております。表彰大学の方までお願いいたします。IT のマスコミのお願いします。夏也簡単選手、QID を取り切ってください。夏也簡単選手。これをお出しいたします。吉井は若田選手、竹島田選手。近場にいましたら